赤瀬あかりです。今回はちょっとすること迷ったのですが、心理テストをなんかアプリがあって、それをしてみようと思います。もうなんか画質悪い気がしてきた。気のせいかな。気のせいだな。では画面録画でやっていきます。もう老眼嫌だよ。画面録画して、はい、じゃあ心理テストゲームしていきます。心理テスト、あ、これちょっと Wi-Fi 切ってもできるのかな。 Wi-Fi を切ってみますね。できそうだね。 Wi-Fi 切ってもできそうだからやっていきます。なんか、とりあえずやっていきますね。 Wi-Fi を切って、何の話したっけ。あ、そう、 Wi-Fi を切って、痛いよ。ゲームしていきます。どうやったらいい、こうやってやった方がいいのかな。心理テスト、生活編、恋愛編、金運編、美容編、全体運編。生活がいいかな。生活、周囲はあなたをズバリこんな人と思っています。食事の時一番最初に手をつけるのは何。ご飯。厳格な理想主義さんという印象。理想第一主義な部分が多くあり、自分にも他人にも厳しい、しっかりとした人という印象が強そう。自分の思いばかりを前面に出すことは直した方がいいでしょう。はい、すいませんでした。なんか、あなたが勝ったのが偶然喋る犬でした。待って、喋る犬。何をしますか。怖いので返しに行く。自分の名前などを覚えさせて一人で楽しむ。テレビ局に言う。絶対内緒ねと仲のいい友達だけに話す。一人で楽しむ、嫌じゃない。だってなんか金銭的取引されそう、犬を。嫌だ、せっかく自分で買ったワンちゃん。自分の名前などを覚えさせて一人で楽しむ。一人大好き、マイワールドの住人。一人で楽しむことをとても大事にし、周囲の拘束から、あ、束縛でしたわ、束縛から逃れたい気持ちを常に持っています。孤独を愛し、世界から少し距離を置きたいのですが、なかなか現実がそれを許さず、時には相談相手がいないことで寂しさやストレスを感じますが、結局は自分で乗り越えてしまう、とても強い精神力があります。素晴らしい空想力やアイデアの持ち主なので、自分で閉じこもらず周囲にアピールすると大きな成功が。何をアピールするんだろう、周囲に。あなたはどんな鬱に気をつけるべき。いや、何怖い。本屋さんに行きました。あなたが買うのは、本屋おすすめのベストセラーをとりあえず買う。ファッションやコスメ情報満載の女性雑誌。波乱万丈を乗り越えた人たちの自伝。恋愛小説は漫画。本屋さんは漫画買いますね。運命の出会い、本当に私にも来るの。恋愛鬱に気をつけましょう。充実した恋愛関係こそ明るい未来を作る鍵と思っている乙女なタイプ。あ、乙女なんですかね私。常に周りよりラブラブな状態を求め、彼との関係を濃厚にすべく努力を重ねています。それだけにフリーの期間が続くと、私このままじゃ彼氏ができない状態で寂しく過ごすんじゃないかな、なんて悲しい妄想を膨らませてしまいがち。でもあなたが不安に思う必要は全くなし。世間があなたを放っておきません。逆にどの恋愛を選ぼうか迷う日も近い。ないけど。ないけど。二次元しか勝たんよな。あなたはどんなタイプのリーダーになる？来世、あなたは文房具に生まれ変わり。ね、心理テストやばくないかな？私、文房具に生まれ変わるの？次のうちどれだと思う？コンパス、鉛筆、消しゴム、印鑑。文房具に生まれ変わることないからな、イメージが。
想像したことがないからな。どれになりたいかだよね。でもつまりどれになりたい。私文房具になりたいと思ったことない。え、鉛筆かな。一番使ってもらいやすそう。笑いと気配りの達人。嘘つけ。わざとおちゃらけて周りを輝かすメリハリリーダー。ムードメーカーでありながら誰も知らないところでシリアスにグループの人間を分析しまとめる努力をする人。自分の真剣な姿は誰にも見せたくない。秘密主義なところがあります。その隙のなさは完璧。侮れない絶対的な説得力を持ってまとめます。普段はおちゃらけて場を盛り上げるなど漢字的役割もこなせる器用さも武器。一人の力で全員をまとめようとするので心身ともにすり減らしてしまうので休みは大切に。しょもも。心は何魔人。あなたは面白度チェック。さてあなたの体から何かが生えてきました。さてそれは。背中から羽、頭から違う色の髪の毛、指先から鉄の爪、おへそから花のつぼみ。背中から羽、面白度 20%。 どちらかというと聞き上手。面白いこと大好きなあなた、ただ言うよりも面白いことを敏感に反応し受ける側に才能がありそう。自分から発想したり面白い芸をしたりするタイプではありませんが、あなたが聞き役としてそこにいるだけで面白い、あ、同じ面白いことでも3割増しになるはず。自分がと前に出るよりも面白いこと、楽しいことを限り分けて選び取る。これって実はすごく難しいことなんです。ある意味最強の面白い人かも。いや 20% って言ったやんな。やった。あなたに突然の臨時収入が。さてどう、その理由は宝くじが当たった。仕事を頑張ってるので臨時ボーナスをもらえた。オークションで出品したものが高額で売れた。彼氏もしくは親が突然お小遣いをくれた。私お小遣いもらったことがないから。いやあるわ、あるけど、そのなんだろう、月のお小遣いはもらってなかったんですよね。だから臨時ボーナスかな。ガッツと誠実さで頼れるリーダーキャラが人気。私なんかやばいやつみたいになってるな。熱血みたいななってるやん。違うよ。自分に与えられた仕事や役目をきっちりこなし周囲の期待を裏切らない頼れるリーダー。あなたがいるだけで絶対うまくいくという安心さえ漂うから。すごい。いろんなことを任されすぎて疲れちゃうこともあるけれど、文句も言わず成功へと導く努力をする姿に尊敬と信頼が集中。あなたのような人間になりたいと人生の目標にされることまであるほどです。精神的なフォローもきっちりできる心遣いもポイント高し。お酒飲める年じゃないから安心安全。突然チャイムが鳴り人が訪ねてきました。要件は宗教の勧誘。はい。何、信頼できるまで時間がかかるとことん慎重派。人をとにかく疑うタイプです。時には自信をも疑い自信損失気味になることもありますが、石橋をコツコツ叩いて割る慎重派なので確実に成功を手に入れます。結婚も現実的で難しい恋愛だとすぐに断ち切ってしまいがち。離婚が多いのもこのタイプですが、新たな恋人もすぐに現れ一人の時期は少ないはず。一人なんだけど合ってる。人付き合いよりも趣味のコレクションなどにお金を使うことが多いのでは。合ってるね。合ってるな。たまにはドーンと友人におごってもいいかも。金がないんだよな。合ってるねこれは。ホラー映画を見るに行きます。気になるの。ホラー映画を見るに行きます。見るに行きますってなかった。ホラー映画を見に行きますだよね多分これ。気になるのは何人殺されるのか、シーンの残虐さ、キャスト、監督、一緒に見に行くパートナーの怖がりぶり。ホラー映画見に行かないからな私。気になるのはシーンの残虐さ、
何、自由奔放な鬼。鬼度は一番高いかも。あなたの手がなければ成功しないようなプランでも、気が乗らなければ平気で投げ出してしまうような超自由さがその原因。理解不能な行動や頑固さを持ち、周囲から困ったさんとして一目置かれている。もちろんあなたも周囲を頼りにする気なんてさらさらなし。単独行動を主にし、気ままに動く姿はまるで人里離れた山に住む赤鬼のごとし。周囲に迷惑をかけなければ十分かっこいいのに。いじめか。いじめなのか。え、なんかこれあれだね、だってホラー映画見に行かないもん私。ん、またちょっと続きをやってみよう。ちょっとなんかおかしくない？さっき言ってたことと違うじゃんみたいなやつめちゃめちゃあったから、ちょっと許しません。許しません。まあなんか何なんだろうって感じな、まあ、一匹狼とか言われたりとかし、うん、いろんな人と一緒にいるのが好きとか言われたり、ツンデレかって感じですね。はい、ここまで見ていただいてありがとうございました。心理テストあまりやることないと思うので、意外とやってみると楽しいです。すごくなんか嘘やんみたいなことめちゃめちゃ、やってみると意外と楽しいので、やってみ、ぜひ皆さんもやってみてください。ここまで見ていただいたらやったやった嘘やん。ここまで見ていただいてありがとうございました。またよかったら見に来てください。バイバーイ。